が、ドラムの小山翔太さんの昔書かれた曲なんですね。これは結構昔に書かれた、はい、はい、昔に書かれた名曲で、月とスポンティニアスな夢という曲を、立花さんがオーケストラアレンジしてくださったものを本邦初公開いたします。ワールドプレミアでございます。それでは大丈夫ですか、立花さん。はい、あ、そうなんだ。はい、では、翔太さん作曲、立花さんアレンジの月とスポンティニアスな夢をお聴きください。Thank you.
ああ。